皆さんお疲れ様です。お酒と旅するマーです。今回は新型特急スペーシャー X に乗車します。それでは行ってきます。どうも、マーです。私は今東武鉄道浅草駅にいます。2023年7月15日運行開始、スペーシャー X に乗車していきます。駅を入ってすぐの場所に売店があるのですが、ここにはスペーシャー X の駅弁が売っていました。かわいい。駅弁だけじゃなくてスペーシャー X ドーナツというものも売られていました。さらに雑貨、グッズ類も売っていました。盛り上がりを感じますね。エスカレーターに乗って駅のホームに向かいます。駅全体が高揚感に包まれている感じがします。ちょっと早いですが改札の中に入っちゃいます。お祝いムードが伝わりますね。乗車券をこちらで見せるようです。確認は5秒ぐらいで終わりました。乗車ホームは木のぬくもりを感じます。すごく綺麗です。駅のホームは若干クーラーが効いてるけど結構暑いです。浅草は 35.1 度。鬼怒川温泉は何度なんでしょうか。出発10分前、駅のホームがそわそわとしてきました。そしてやってきました浅草東京スカイツリーから日光鬼怒川温泉をつなぐ新型特急スペーシャー X。 この X にはさまざまな思いが込められているようです。ここから10分程度清掃作業が始まります。乗車まで少しの間待ちます。液晶式の行き先表示器がすごい、みんな写真を撮っていました。それでは乗車します。今回私なんと1号車の1番シート予約できました。ここが1号車コックピットラウンジです。1号車には5円カフェがあり、ホテルのラウンジのような内装になっていました。ソファ、絨毯の色がとても可愛く、窓の形もおしゃれで目を引きますね。私のお席はここです。そこは違う人の席だから、それちょっとここはかなりの特等席ですよね。席にはコンセントが一つありました。テーブルはお弁当と飲み物を置くのに十分な広さです。1号車は静かというよりにぎやかに会話を楽しむ号車だと思いました。4人用のお席、ソファーが広々。そして座ってみると、椅子は肩の高さまで、リクライニング機能はないので注意が必要です。足は問題なく伸ばせる広さがありました。そして椅子の下に荷物カゴを発見したので使わせていただきます。
はい、でお支払いがですね、はい、すいません、クレジットと交通券 IC のみでございまして、はい、現金やチャージはご利用いただけませんので、はい、ご注意くださいませ。はい、じゃあ順番にお呼びしますので少々お待ちくださいませ。大体どれぐらいになるんですか。今あの1番から順番に今お呼びしていまして、東京スカイツリーに到着いたします。取らないかと思うんですけど、30分東京スカイツリーを出ますと、2号車からのお客様の前にはすぐお呼びしますので、はい、お待ちくださいませ。ありがとうございます。スペーシア X7 号鬼怒川を再受けです。窓際の壁には荷物フックがありました。荷物が多い人には助かりますね。そして細かいプリーツがとっても上品なカーテン。そして座りながら前方を眺めることはできません。前方を眺めるには一度立ち上がる必要があります。スタッフの方にカフェの注文内容を聞かれてからカフェスペースに案内されます。まるでホテルのバーエリアのような高級感。ここでは生ビールをいただくことができます。これは飲むしかない。あ、こぼれないように蓋があるのはいいですね。オーダーシート頂戴します。こちら降りる時までお待ちください。何度でもご利用いただけます。日光ラガーが1点とオニオンコンソメラス1点でお間違いないですか。はい、カフェの利用は混雑を防ぐために1号車が優先、2号車以降は整理券の発行が必要みたいなので、2号車以降の方はホームページを事前にチェックしておく必要があります。そして紙袋に全て入れてくれるので安心。車内の販売メニューは結構充実しています。クラフトビールやソフトドリンク、ジェラートもあるみたいです。食べたかったな。そして日光ラガーやいちごエール、おつまみなどもありました。お弁当の販売はなかったです。なお、お支払いはクレジットカード、交通系 IC カードのみご利用いただけます。受付開始は春日部駅発車後にご案内いたします。営業開始のご案内までお座席でお待ちくださいませ。新鹿沼下今市東武ワールドスクエア終点鬼怒川温泉です。全車両座席指定となっております。ここでの学びです。1号車は賑やかなので大丈夫ですが、静かな車両だとラスクの音が響き渡りそうです。でもとっても美味しかったです。とにかくこちらのお席、優雅で本当に特別感があります。一人席は先頭なので人目も気になりませんでした。ゆっくりとくつろげます。ここから簡単に席の紹介をします。私がいるのが1号車コックピットラウンジ、4人2人1人掛けのソファー、そして5円カフェがあります。お隣2号車プレミアムシート、電動リクライニングにネックサポート式、可動式枕、ゆったりとくつろげる2時間が過ごせそうですね。そして3、4、5号車はスタンダードシート、テーブルはあり、窓はシート1列に対して1つの小窓がついているそう。
に5号車にはボックスシートがあります。横幅約80センチ、ゆとりのある半個室シートでプライベート空間を満喫できます。6号車コンパートメント、こちらは個室になっていて歌舞伎的な色彩、家族での旅行にぴったりですね。そしてこちらがすごい、6号車コックピットスイート、11平米で最大7名まで入れる走るスイートルームと呼ばれるスペーシア X の中で最上級のシート、一度は乗ってみたい。どのシートもこだわりが詰まっていて素敵ですね。でもやっぱり先頭からのこの景色は本当に素晴らしい。晴れの日も雨の日も雪の日もきっとこの景色は最高なんでしょうね。では1号車と2号車の間見ていきます。大型荷物置き場がありました。そしてお手洗いがあります。液晶画面が至る所にあります。そしてプレミアムシート、少し覗いてみたのですがとっても静かでした。そして観光列車で人気のある SL 大樹が通過しました。皆さん写真を撮っています。スペーシア X がとっても快適で、そしてビールが美味しくてだんだんと眠くなってきました。背もたれはないですが椅子の角に頭を乗せ、気づいたら寝ていました。当たり前ですが首が疲れるのでこの寝方はおすすめはしません。あっという間に到着しました。2時間がすごく早く感じました。スタッフさんがとても親切で、また乗りたいと思えるおもてなしでした。一っ子一人いません。右手には山が見えます。記念に絹立岩大吊橋を渡ります。実際に渡るとかなり怖いです。揺れる、揺れてるんだけど、怖っ。
待って、めっちゃ揺れてるような気がするだけ。怖っ。怖い。あ、揺れてる。景色は絶景。わあ、怖い。引き返します。お、やばい。ちょっと待って、誰かジャンプしてんじゃない？どうでしょう。やばい。怖すぎ。こちらのカフェに向かいます。今回スペーシャー X1 号車の1番の席に、座ることができたんですけど、1号車はカフェの利用がね、優先的に使うことができるということで、その点すごくいいのと、真正面からの景色を眺めることができて、あとは複数人で旅行を楽しむ際にはすごくいい、和気あいあいとしたね、こう賑やかな明るい雰囲気のスペースだったかなと思います。特に今回私が座った席は一人でもね、ゆったりかなり広々空間にくつろげるスペースとなっていたので、かなりね、特別な気分を味わうことができるのでおすすめかなと思います。ということでね、また観光だったり旅行だったりこのチャンネルでレビューしていきますので、よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。それではまたすぐ更新します。バイバイ。